船の後ろにはトローリングがついています。いや、何か大物が釣れるといいですね。クレーンを使って船に氷を運び入れます。おそらく100キロから200キロぐらいの氷だと思われます。そして追い込み漁の方法なんですが、まず魚がいるポイントに網を張って、ボンベと追い込みの棒を使って、網の中に追い込んでいくという作業です。僕は潜水士の免許を持っていないので、追い込み漁には参加できず、こちら側で待機することにしました。それでは海の中を見てみましょう。潜って漁師さんたちの作業を見てみましょう。上で待ってるとボンベの泡が浮いてくるのですが、これがまた幻想的で、そして本日狙うのは青と黄色の綺麗なこちらの魚になります。梅色もどきっていう魚ですね。いわゆるグルクンの高砂っていう魚ではなく、こちらのね梅色もどきっていう魚になります。たくさんいるのでちょっと僕もねついてみることにしました。ヒット。映像には映っていないんですけども、梅色もどきが暴れると他の梅色もどきもねガーってね集まってきました。かなり早く動いている上に、細かい作業で重労働であることが想像できます。漁師さんの中でも潜水病っていうものにね、なったりする人もいるようですね。何か見つけたので潜り出してみることにしました。青の目ハタっていう魚ですね。こいつはねかなり美味しい魚になっております。そしてこちらは漁師さん側のカメラの映像となります。
まだ追い込まれてもないのにすでに捕まってる魚もいるようですね。そしてこれが追い込みの作業になります。こんな感じで本当に魚追い込めるのかなってね、皆さん思うかもしれないんですけども、画面上部の方をね、しっかり確認してみると、かなりね魚が集まっていることがわかるかと思われます。だんだんね魚が集まってきてます。そして、最後の白い網のところまで追い込みますと、これをね完全に蓋をして、そして船に引き上げるっていう作業になっていきます。それでは僕の方からの視点もねちょっと見てみましょう。だんだんね船に持ち上げられてきてるんですけど、どのぐらい魚が入ってるんでしょうか。大量ですね。今回はおよそ200キロほどでした。だいたいこの追い込み量は100キロから500キロぐらい、取れるそうで、200キロは少なめということでした。200キロぐらいあってかなり重たいんで、ここからは網でね、すくって氷の中に入れていく作業となります。ちょっと映ってないんですけども、これ滑車で持ち上げてるんですね。人力だけじゃちょっと難しいんで滑車で持ち上げています。そしてね、ちょっと見たらわかるかと思うんですけども、梅色もどきちょっとね時間が経つとね白い部分が赤っぽくなるんですよ。で完全に死ぬとねこれもね結構真っ赤になります。帰り際についにトローリングに魚がヒットしました。なんだこれ。カマスタワラ。おお。横島さわらの8キロぐらいの個体ですね。そして港に到着後、グルクンだけを選別する作業に入ります。この時点でかなり赤くなってるのがわかるんじゃないでしょうか。1箱がだいたい165キロですね。
これはさすがにクレーンがないと持ち上がらないですね。そしてこの箱は156キロ。僕も箱に入れる作業を手伝わせてもらいました。これね、かなりね、重いんですよ。もう漁師さんと僕の体つきの違いを見たらわかると思うんですけども、なかなか大変な作業でした。多分、この網一つで10から15キロぐらいあるんじゃないのかな。小さめのグルクンを1匹もらったので、これをね、唐揚げにして食べていこうかなと思います。ということでね、さばいていこうかなと思います。で、こちらの魚、グルクンっていう風にね、みんなね、こっちの人は言ってるんですけど、正式名称、和名は梅色モドキっていう魚になります。はい。梅色モドキっていうぐらいなんでね、梅色っていう魚もいるんですけど、そっちはね、僕も食べたことあるんですよ。結構ね、美味しかったんでね、こっちはね、どうなのかなっていう感じですね。はい。ということで、こいつを唐揚げにしてね、食べていこうかなと思います。鱗めっちゃ取りやすい。内臓全然ないですね。内臓少な。味付けは胡椒だけでね、いこうと思います。やってしまったこれ。そして片栗粉、これだけですね。頭は低温の状態からじっくりと揚げていきます。本当は野外調理しようかなと思ってたんですけど、雨が降ってきちゃって移動してきました。こっちでね、やっていきましょう。熱っ。はい、完成しました。はい、ということでいただいていきます。なんかグルクンってなんか俺のイメージなんですけど、なんだろう、内臓と鱗だけ取ってそのまま揚げてるみたいなイメージがあって、俺的には三枚おろしにして、中骨取って唐揚げっていうのがねいいのかなと思うんですけど、大体これのイメージなんで、今回はねこの丸まんま揚げでねいただきます。骨はしっかり硬い。でもね、身がね、もうほんとなんだろう、唐揚げに適してるっていうのがふわふわで、めちゃくちゃうまい。うまっ。頭はね、骨ごと食べたいんで別々にね揚げたんですけど、これでね骨ごと食べれると思います。いただきます。うめえ。こんぐらい揚げるといいかも。パリパリしてて、これはこれでめっちゃうめえ。うまっ。ということでごちそうさまでした。グルクン、梅色もどきね、海の中で結構よく見かけるんですけど、どうせ美味しくないだろうと思ってねついてなかったんですけど、全然うまいですね。めっちゃ唐揚げに合う味で、あと思ったのはグルクン丸まんま揚げてるイメージなんですけど、これはねちゃんと3枚におろしてね、腹骨と中骨取って揚げた方がね俺的にはいいと思ったという感じで、今回は追い込み漁で梅色もどきを取って食べる追い込み漁の動画でした。それでは。